さあ、知っとるね、まなぶくん。かたまなぶくん、おはようございます。おはようございま す, いますやっぱり今日もあったけど、はい、コロナの話題になりますけどね。お願いします。今多くなってますから、うん、本当に気をつけないと大変ですよ ね, ね, ね。僕たち子供も前はね、そうそう、大丈夫かなと思ってたけど、そうなのよ、今は気になりだしました、はい、いよいよ高齢者の皆さんから新型コロナウイルスのワクチン接種が始まるというのを寺田さんが言ってましたよね。詳しくね、皆さんにもっとお伝えしなきゃいけないこといっぱいありますからね。そうなんです、はい、なかなか接種までの流れがなかなかわからないという、うん、おじいちゃんおばあちゃんも多いと思うんですよね、はい、ということで今日はワクチン接種の受付方法、それから流れについて紹介しようと思います。お願いします。うちのじいちゃんとばあちゃんもわからん、難しかって言ったけん ね、うんうんうん、ご家族の皆さんもぜひ確認してください。今日は新型コロナウイルスのワクチン接種予約受付開始についてなんて大変、じいちゃんとばあちゃんのためにしっかり聞いておきましょう。まなぶくんがやってきたのはウェルパル熊本の4階にある感染症対策課。案内をしてくれるのは、外出を控えているおかげで生後7ヶ月の子供と遊ぶ時間が増えた井上さんです。新型コロナウイルスのワクチン接種の予約受付ってどぎゃすっとね。学ぶも学ぶ。熊本市で行われる新型コロナウイルスのワクチン接種は、熊本市に住民票がある16歳以上の方およそ60万3000人が対象となります。まずは65歳以上になる高齢者から始まり、それ以外の方はワクチンが供給され次第接種を受けていただくことになります。どこで受けられっとね。市内の医療機関およそ400カ所と熊本市が設置する6カ所の集団接種会場で受けられます。熊本市では身近で安心な医療機関での個別接種を基本としていますので、まずはご自身のかかりつけ医で接種を受けられるかを熊本市のホームページまたは医療機関に直接確認してください。どうやって受けられっとね。接種の対象者のお住まいにはこのような封筒が届きます。中には接種券1枚と予診票2枚、あとワクチン接種に関する情報をまとめたチラシが入っています。65歳以上の方にはすでに発送を終えていますので、もしお手元にない場合は熊本市新型コロナワクチンコールセンターまでご連絡をお願いします。まずはご自身で接種日の予約をしていただきます。方法は熊本市のコールセンターへ電話をしていただくか、インターネットの予約サイトのどちらかになります。受付開始は5月6日昼12時から、接種の開始は5月19日を予定しています。ここで注意をしていただきたいのは、ワクチン接種は2回行うということです。2回目の接種は1回目から3週間後となりますので、必ず2回接種できる日程で予約をお願いします。2週間後や1ヶ月後ではワクチンの効果が推奨されていませんので、3週間後に受けるようにしてください。あと予約をした後に都合が悪くなった場合は、コールセンターまでお早めに日程変更のご連絡をお願いします。予約日はお忘れなく接種会場にお越しください。新型コロナウイルスのワクチン接種は全て無料となります。もし訪問や電話などで金銭を要求されたりした場合には、絶対に従わずすぐに110番に連絡するか、最寄りの警察署にご相談ください。はい、ワクチン接種に便乗した詐欺には注意します。うちのじいちゃんばあちゃんのとこにも届いとったけど、うん、はい、インターネットはわからんって言ったけ、電話したんじゃないかなと思いますけどね。電話になると思うけどね。
それからこういう時に詐欺みたいのがあるけん、本当に気をつけてくださいね。以上、まなぶくんでした。また来週。